こんばんは。今日はありがとうございます。碇代表も言いましたように、非常に一番寒い時期にですね、たくさんおいでいただいてありがとうございます。ただ僕の場合は地元であるからということで、いつも一番寒い時期を選んでいただいてやっておりますので、これに懲りずに唐津塾おいでいただければと思います。じゃあ早速始めさせていただきますが、唐津にはご存知のように庄屋さんのところに残った文書、一般的に庄屋文書と呼んでおりますが、たくさんございます。でその中で庄屋文書いろんなところで見させていただくと、今このタイトルに写真で写しておりますように、赤子養育司法とか赤子養育仇とか、または赤子教育、養育ですか、赤子養育、教諭の上場などというタイトルで残されている文書がたくさんあります。で最初は私見た時に赤子養育っていう、子供を大事に育てるっていうことは当然のことであって、江戸時代もそういうふうなことをやっていたんだなという、それくらいの簡単な受け止め方をしておりましたが、中を読んでみると非常に江戸期の悲惨な状況、一面では非常に悲惨な状況、例えば生まれてくる赤子を産声を聞かぬままに殺していくと言いますかね、そういう間引きの風習っていうか、それが唐津藩にもかなりあったということ、それをこれで知ることができました。私が教員時代は間引きというのは東北地方で盛んに行われた。特に貧しい生活の中でどうしても生まれてくる赤ん坊を間引いていったんだというようなことで教えていたんですが、完全な認識違いで、今また教壇に立つとすれば、やはり全国的なそういう文書を調べながら、もう少しマシな授業ができるのではないかと、そういうふうにも思っておりますが、前置きはそれくらいにして、早速唐津藩でのいわゆる間引きの実態、じゃあそれに対して藩を挙げてどういう対策を取っていたのか、その結果やはり間引きの状況が少しずつなくなっていったのかどうか、その効果といいますか、そういったことを含めて時間の許す限り皆さんと一緒に勉強していってみたいと思います。まずは初めに江戸時代の人口の推移を簡単に考えておきたいと思いますが、江戸時代、関ヶ原の戦いがあって、そして徳川の時代が260年ばかり続くわけですけれども、人口調査は割に正確になされていたようです。ただ関ヶ原の戦いの時期、1600年時の人口っていうのは学者によっていろいろ意見がありますが、1600年関ヶ原の戦いの頃のざっとした人口1230万、そういうふうに考えている人たちがいますが、いや1500万はいた場合という、そういう点もあるようです。1700年、いわゆる五代将軍の綱吉頃になるともうかなり増えて2830万くらいっていうのが定説のようです。でそれ以後ご覧いただくと3000万になっておりますが、ずっと3000万がずっと続いているという時期がございます。そういったことを考えてみると、以下のように考えておかろうかと思います。まずは18世紀の初め頃、つまり、この掲げている表でいきますと、8代目の将軍吉宗の頃、3000万を突破するわけですが、ただその3000万を突破した後ずっと、いわゆる停滞時期が続いたようです。18世紀に3000万を突破したんだということは、いわゆる1600年から1700年までの間にも、1世紀ですかね、その間で
2倍以上の爆発的なとこう表現をしておりますが、人口の増加があったということです。まあ、これはもう中学校の教科書あたりでもきちっと出ておりますように、一つは新田開発をどんどんやって耕地面積を増やしていったということ、それから農業の技術が非常に進んだ、まあ、肥料あたりもいい肥料ができて一旦あたりの収穫高が非常に上がっていったということ、いわゆる農業の生産力が非常に拡大していったということが挙げられます。まあ、18世紀から19世紀初め、1700年代、から1800年代初めにかけてですね、18世紀から19世紀の初めにかけては3000万台がずっと続く、人口が停滞する、ある意味では安定しているという時期だと思いますが、まあ理由を挙げれば、一つは耕地面積がもうそれ以上は伸びなくなった。ご存知のように日本列島を耕して天に昇るっていうような表現もありますけれども、かなりもういわゆる棚田あたりもどんどん作ってやった、もう耕すところがないというくらいになったというようなこと、それからもう一つは飢饉や疾病、いわゆるそういうので亡くなる人が非常に多くなったというようなこと、まあ飢饉疾病の影響があるということ、もう一つは間引きをはじめとするいわゆる人為的な出生の抑制があったということ、まあそういったことが挙げられます。まあある方の本を読んでいますと、現代風に18世紀から19世紀初めは少子化と晩婚化が進行したんだというようなことを書いてあったのを見ましたけれども、なんかこう現代の言葉、現代のまあ世相にこう似たようなところだなというふうにちょっと感じたところです。まあ、江戸時代の人口の推移をまず考えてみたところですが、そういう、まあ、停滞の時期、江戸時代の人口の停滞の時期は一つは飢饉の影響があったんだということを申しましたけれども、江戸時代の飢饉についてもちょっと考えてみますと、俗に江戸時代の場合は三大飢饉って、まあ、こういうふうに呼ぶ場合があります。そしてその、三大飢饉はご存知のように、まずは享保の改革、それから天明の享保の飢饉、それから天明の飢饉、それから天保の飢饉だとよく言います。だいたい50年、約50年を周期に起こっておるようです。ただ唐津の庄屋資料あたり見ますと、この間にやはり10年おきぐらいにかなり大きな飢饉が起こっております。そういうような資料を後でちょっとお見せしますけれども、ただこのそれぞれ享保、天明、それから天保の飢饉、大きな特徴もあるようです。例えば、享保の飢饉、これはよく寝年の飢饉とよく言いますが、享保17年、1732年がちょうど寝年、ね、江戸の寝ですね、寝年でしたので寝年の飢饉と呼んでおりますが、まあ運河が元凶だと、その原因だということで大凶作。運河というのが漢字ではイナゴという字を書くんですね。だから場合によってはそのイナゴの大群が押し寄せてというふうに誤解する場合がありますけれども、江戸期にはこの運河というのは田んぼにつく虫ですね、これを言うようです。だから田につく、そして稲を食い荒らす虫、また頬を食い荒らす虫、枯らしていく虫、そういう田につく害虫を総称して運河と呼んでおるようですが、これが西日本を中心に非常に深刻な、いわゆる飢餓状態を作ったようです。徳川実紀という徳川時代の、これはもう根本的な資料ですが、それによると餓死者が96万、これは全国ですが96万人くらいあったというようなこと、それからその飢え死にする人が250万もあったんだということ、そういったことを記していますが、これには大方の学者がちょっと数字が大きすぎるんじゃないかという疑問を投げる人が多いようです。次の天保の飢饉ですが、
いや天明の飢饉ですが、これがいわゆる天明年間、主に東北地方を中心に、冷害や洪水、それから浅間山ってご存知のあの山の大噴火、こういったいわゆる自然災害によって起こった飢饉というふうに言われております。東北ではよく言います山瀬による凶作、これで、天明の大飢饉の時には30万人を超す餓死者が出たんだと、言われて、おるようです。で最後のこの三大飢饉の天保の飢饉、天保の飢饉ですが、天保3年から天保9年の間に毎年のように続いた凶作、それから冷害によって東北地方を中心に7年間ほど続いたこの飢饉を天保の飢饉と、呼んでいるようです。死者の数が東北地方だけで10万人前後だと言われておりますが、例えば天明の飢饉あたりが東北で30万の死者があったとか、享保の飢饉の徳川実機の数字をそのまま当てはめると96万も享保の飢饉では死んだんだというようなことに比べたら、天保の飢饉というのは10万ということでやや少ないようですが、これはいわゆる天明の飢饉や享保の飢饉を教訓として、飢饉に備えて囲い米の制度というのを作っておりますが、そういったことによって飢饉に備えた、それが餓死者を少なくした要因じゃなかったろうかと、そういうふうにも呼ばれております。こういうご本があります。さっき碇代表からも言われました、江戸の江戸期って言いますかの、いわゆる和本って呼ばれる、いわゆる活版印刷がもうかなり江戸時代は盛んでしたので、こういう本が印刷されてもどんどん出ておるわけですが、そういった中にはこういう、これは民間備忘録と呼ばれる、蘭学者でまた医学者でもあった建部清庵という人の書いて有名なものですが、これは天明の飢饉の様相を絵で描いて、またいろんな解説をしているものですが、雪倒れになった、上に倒れて雪倒れになってもう積み重なるようにして死んでいった人たちの姿を描いたものだと言われてますが、こういったのが当時の様子を知る資料として残されております。また、全国を回りますと、こういう供養塔と呼んでいいでしょうか、右の方から行きますと餓死供養塔って書いておるようですが、岩手県の盛岡に残されている、これここに天明4年と見えますが、天明の飢饉の時のものかと思いますが、左の2つは同じ岩手県ですが、滝沢村に今も残され供養をされている、餓死供養塔です。こういったのが当時の、様子、悲惨な様子を知る資料として全国に残されていると、そういうふうに考えてよかろうかと思います。この近く、唐津も含めたこの近くでそういったのを探していますと、左の方から行きますと、左の方はいわゆる植えた人、鬼神地蔵というんでしょうか、博多川端というところ、今はもう非常に繁華街ですが、ここで毎年お盆には供養なさるようですが、享保の飢饉の時に博多で亡くなった人たちを供養している供養碑ですが、この中にお地蔵さんがあります。毎日近くの人が水をかけてきれいに清めて祀っていらっしゃいますが、博多では享保の飢饉の時には博多の人口の3分の1を失ったという記録がありますので、かなり悲惨ではなかったかと思います。右の方のはこれは唐津の鎮西町の名古屋中学校の近くにあります供養行進塔です。これはちょっと右このところ矢印のところですか、ここのところに安永4年と書いてありますので、安永の頃のいわゆる供養塔ということになります。上和台地だけでなくあちこち探しますと、この唐津地方にもこういう供養塔はかなりございます。もう少しこれで紹介しますと、例えば
左のはもうご覧になった方多いと思いますが、無料圏っていうような跡っていうのが、あそこは天町ですかね、あのところにございますが、ここにあるのが合釈用と、普通は今ここに仏が一つですが、これ右に三つとか四つとかずっと合わせますと13の仏が彫ってありますので、13仏の石塔と呼んでいるようですが、天那二年っていう、これはしかし花崗岩でできていて、書かれている文字がもうほとんどもう見えなくなっていますけれども、20年くらい前にそれを読んで、拓本に取った方がいらっしゃいますので、それで読んでみますと天那二年っていう、年号、これははっきり出ております。で、天那年間の基金っていうのもかなり唐津地方では大きかった、そういうことが言えるようです。これはミルカ氏のミルカ氏後進山がありますね、後進者ですから、それを下って右に折れたところにございますが、これもやはり合社供養地蔵と呼んでおるようです。元文5年ってあります、1740年、元文っていう年号はそれを前の年号が享保ですので、おそらく享保の飢饉の時に近くで餓死した人たちを供養した供養塔ではなかろうかって言われています。ちなみに唐津地方で享保の飢饉の時に亡くなった人は4500人くらいであったと、そういうふうな記録は残っております。他にいわゆる文書の文献で見てみますと、例えば享保の飢饉についてさっき言いましたように4500人くらいの人たちが飢えたということですが、無料圏っていうところ、今言いました天町のところですが、こことか、それから上大寺、無料圏はもう今はもうなくなっておりますが、上大寺さんはご存知ですね。それから鏡村、鏡村、おそらく鏡神社の宮の原っていうところありますが、あそこで、あろうと思いますが、そういうところでは粥の炊き出しをして、お粥を炊いて、そして植える人たちに食べさせたという記録がございます。それから旧良木の秀島家に残っている秀島年代記というのがありますが、それで享保17年の項を見ますと、こういう記録がございます。この2行あたりにはこういうことが書いてあります。秋作だから収穫時期ですね、虫がついて大凶作になったんだから年貢5面になったと。年貢5面というのはその年は年貢を取らなかったということですね。5面だから無免状、無免状というのは無というのはないということ、免状というのは代官が持ってきてお前の村からこれだけのこと今年は年貢を差し出しなさいと、その年貢の量を書いた書きつけを免状というんですが、それが無免状だからそういったのも来なかったということだから、享保17年のこの飢饉の時には唐津さんだけではないと思いますが、これで見ると唐津さんでは年貢を取らなかったということです。そういったことが伺えます。またそれよりやや後の宝暦という年号ですね、唐津の大名で言ったら宝暦年間というのは土井氏の時代ですけれども、この時もかなり大きな飢饉があったようです。これも浦賀地村の秀島家に残る文書ですが、ありがとうございます。鬼神かき上げ町、飢え死にじゃないですね、飢えた人をかき上げたというのは、これおそらく藩がかき上げさせて出させたと思いますが、それでいきますと、例えば人数、これは浦賀地村の人数ということになりますが、251人、宝暦7年の段階 で男が153人、女が98人、総人数ですね。ここでちょっと止めておきたいのは、251人の村人の数のうちに男が153人で女が98人、これお気づきのように、なんでそんなに女の数が少なかろうかということですね。これ後でちょっと考えてみたいと思います。その総勢250人の中で飢えた人たちが100人いるんだということを報告したものです。これはかなり長くどんどん書かれておるわけですが、こ
こに書かれている内容、まあ、お見受けすると古文書を学習していらっしゃる方もありますので、まあ、上の方をどんどん、まあ、読んでいかれるかと思いますが、一を下の方にですね、意訳していますと、このところざっと読んでいますと、うん、去年の冬から食べ物がなくなって飢えに及び、めいめいくずの根を掘り、老人子供を養ってまいりましたが、去年から今年の春にかけてひたすら山にこもりくずの根を探し回り、もはやくずの根も掘り尽くして、この頃は力も勢力もなく、家内や老人子供を育てる気力も消え失せてしまいましたというようなことを書いておるわけですね。でこういうようになっておりますので、もう雑穀などを借りてきてそして食べさせるという手立てもなく、まあ、日増しに植える人が増えるばかりです。どうかご慈悲のお救い米、どうか藩の方からお蔵にあるお米を少しでも出していただくようにというお願いですね。そういったことを加えるのが、それから、まあ、ここでは、囲い置きの種芋、おそらく種芋を少しは囲っていただいたんですよね。それも食べしまっても、これ以上生き延びるための食料は一つもございませんというのは非常にこう、悲惨な状況を綴って、そして、どうかお救い米をいただきたいというような、そういう願書といいますか、願い書き、まあ、こういったのが残って、おります。まあ、ちなみに囲ってという言葉が出てきましたが、囲い米という制度、松平定信が寛政の改革の時に、まあ、飢饉に備えて余裕のある時に村々で米とか麦とかいろんなものを囲っておくようにっていう制度を作ったわけですが、それぞれの村でやったわけですが、これは名古屋、囲い国というのは囲い米ということですが、名古屋の子というのを古いという字で書いて、これは今で言うたら尾張名古屋ですけれども、当時は今の鎮西町の名古屋はこれで書いていたわけですね。だから、これは正しい、そう書いていたのが間違いじゃなくて正しいということになりますが、この名古屋の人、村でこんなのを囲っているというのを書いてあるわけですね。囲い米としては米は一俵だと、だから村で一俵だけ囲うというのは大したことないわけですね。だから大麦を161俵ばかり、それから冷えを6俵ばかりですか、それからここに書いてあるのがひじき、これは海産物ですね、ひじきを23俵ばかり、合わせて191俵ばかり囲うとるということですね。こういうふうにして村々で囲うとるから、いざどっかで飢饉状況が起こった時にはこれをいつでも差し出しますっていうようなこと、そういったことを書いたものですが、ひじきが囲われて囲いを置いているっていうの、これがですね、唐津さんの特徴で、そして唐津さんで割に何て言いますか、飢え死にする人、飢える人が少なかったっていうのは、そういう海産物をいざという時にはよく食っていたということ、これが非常に効果があったんじゃなかろうかと思います。また急行食料、緊急に必要な食料としては麦、大豆、冷え、これはきびですか、泡、それからくずの根、くずの根が非常に貴重だったようです。それからもう一つはさつまいもですね、青木昆陽という人をご存知と思いますが、青木昆陽が享保の飢饉の教訓として、荒れ地にも非常によく育つさつまいもを奨励して全国にさつまいもを植えさせるわけですね。それは享保17年以降なんです。ところが唐津では、特に上場地方の土大地ですねを中心にして、6年頃から、享保6年だから10年以上も前からこの甘蔗を植えてるんですね、さつまいも植えてるんです。ということは非常にそういうのが赤土には非常に適しているということと、もう一つはやはり長崎あたりに近かったから、そういう甘蔗、いわゆるさつまいもに関する知識、こういったのがどんどん入ってきとった、まあ、そういうふうに考えてよかろうかと思います。まずいわゆる人口が停滞する一つの大きな原因である、まあ、飢饉といいますか、そういったものを取り上げて、ちょっといろんな資料からお話を申し上げましたが、じゃあその赤子養育司法、赤子養育司法という言葉は難しいようで、どういう意味かよく分かりにくい面もありますが、赤子養育の 赤子を育てるということで、司法というのは
赤ん坊をどのようにして育てていくかという、そのいろいろな工夫というふうに考えていったらいいかなと思いますが、それの地域的な特徴として、これもこれまでに研究なさった方のいろんな論文が割にございます。それを参考にして申し上げますと、まず東北地方がやはり一番堕胎と呼んでいいでしょうかね、それから間引き、こういういわゆる人為的なものに対する、それが原因とした人口減少というのは非常に深刻だったということで、赤子養育対策、間引き対策というのはやはり東北地方あたりが一番先行したと、そういうふうに考えてよかろうかと思います。4か条ぐらいでまとめますと、一つは法的な禁止、これが非常に厳しかったということ。法的な禁止っていうのは、その間引きを行った者に対してはどういう罰を与えるというようなこと、そういったことがかなり前々から制度化していたということ。それからもう一つは、現代風に言いますと育児金の給付って言いますか、育児金の給付、養育米を支給したり現金を支給したりする、そういうような制度も取ったということ。それから赤ちゃんが宿る、それから出産、そういった状況の時には村役人が必ず立ち会うということ、それから死産があった場合に必ず見分をする、調査をするということ、そういったことを、いわゆる妊娠出産に対する行政的な管理というのがやはり一つの大きな特徴として上がってくるようです。もう一つは、赤子を育てるということは当然のことであって、それを殺すなんていうことは人道に反することだということを非常に教え諭す、儒教的な精神が入っているようですが、そういう教諭書を作って読んで聞かせたり配布する、それからお寺のお坊さんを動員してそういうお話をさせる、そういった教諭活動を非常に展開していったという、これが東北地方の赤子養育司法の一つの大きな流れといいますか、特徴ということになろうかと思いますが、これが全国的に広がっていった、唐津さんもやはりこれを参考にしていったということになろうかと思います。そういう意味で東北地方のいわゆる赤子養育司法のパターンといいますか、これをこういう4点でまとめることができるのではないかと、そういうふうに思います。宮城県の蔵王というところには今でも赤子養育神社というのがあるようです。写真では大きいですが、これそんなに大きない祠のような感じのものですが、こういったのがございますし、教諭書とさっき申しましたが教え諭す、そういう今で言ったら参考書といいますか、産屋の養い草なんていうですね、こういう、こういったのも和本と呼んでいいでしょうが、こういったのがやはり流布したということ、こういったので、教諭をしたといいますかね、教諭活動を行ったと、そういうことが言えるのではなかろうかと思います。それから少し東北から下がって下総、千葉の北部や茨城、そのあたりの特徴、これも大きくは変わりません。教諭書の配布をどんどん行ったということ、それから解任調査をやるということ、出産管理を行うということ、それから養育米等の支給をするということ、この3つまでは東北と変わらんわけですが、一つ大きな特徴はいわゆる孤児院のようなのを作ったということ、赤ん坊が捨てられたりしているとそれを育てるための収容するための作って、そこに乳母さんを雇ってやったという、そういう養育事業をやっているということ、そういったことが一つの特徴じゃなかろうかと思います。そして大きくなったらやはり教育を施す、子どもに手習いなどをさせて、そして将来に生活困らないようなそういう、教養といいますか、そういったものを身につけさせるというようなこと、東北のやり方もちょっと一歩広げたという形が特徴的にあったようです。また越中の北陸地方、新潟、富山、あの辺りですね、この辺りはご存知の親鸞か蓮如ですかのふるさととして浄土真宗が非常に強いところですが、
まあ、その真宗の宗教的な影響が非常に強かった。その浄土真宗では堕胎とか間引きなどを、まあ、非常に厳しく禁止をしたといいますか、そういう意味で風俗としてこの地方には堕胎間引きが定着しなかったと言われています。まあ、子は授かり物というこの考え方が非常に強く、それをそういう意味では堕胎とか間引きを罪悪視したというそういう雰囲気があったということで、そういう意味ではここではそういう養育司法のようなものは残っていないと言われています。ただ捨て子が非常に多かったということ、やはり育てない間ということで間引きはダメだぞって言えばもうどうしても育てない人たちが捨て子をするわけですね。そしたら捨て子は必ず見つけた人が村で育てるというのが制度としてあったようです。だからそれを記録させる、どこに捨て子があった、それを村で育て上げたということですね。そういうことと、もう一つはもし捨てた親だから、そういう意味では今流に言ったら犯人と言いますか、捨て子が見つかった場合は極刑で、処分しているというか貼り付けとか、これは斬罪、首を切るということですね。そういう極刑に処せられている記録がたくさんあります。そういう厳しい態度で、まあ、臨んだということでしょうか。まあ、4つ目に西南地方、例えば薩摩土佐ですね。薩摩土佐って言ったらもう昨年ありました龍馬のあれで、倒幕の親分、旧新派ということになりますが、この薩摩や土佐はどちらかといえば全国的に見たときに幕末にかけて、江戸時代から幕末にかけて人口が少しずつ増えた数少ない藩だと言われています。人口が少しずつ増えるというとやはりそれだけ裕福であるということと、やはり社会がある意味では金銭的だけでなく精神的にも余裕があったということでしょうが、それがやはり倒幕運動の一つのエネルギーにもなったと言えましょうが、まあ、ここではだから養育司法はなかったと言うて良さそうです。ただ一つの大きな特徴はそういうのが緩やかだったから、間引きは全然なかったんじゃなくて非常に少なかったけれども、少なかったからそれを抑える法的な処置も取られなかったから、ある意味ではずっと明治に至るまでずっと間引きが少しずつ残ったというそういう特徴が考えられると、まあそういうことを書いている本もあるようです。まあずっと全国的な特徴を見てまいりましたが、ここからはじゃあ庄屋文書に残る唐津藩の赤子養育司法というのがどういう特徴を持っていたのかというようなこと、まあ、そういったことを考えてみたいと思います。まず最初に全国的な特徴としても捉えました人口ですね。これを特徴的に見ておきたいと思いますが、唐津はご存知のように最初の大名は唐津城を築いた寺沢氏ですが、寺沢氏の資料というのは唐津で探しても皆無って言っていいほど見つかりません。したがって次が大久保の時代ですね。それから大久保の後松平という大名が来ますが、この松平も14年くらいしかいませんので、いろんな資料が残っていません。そういう意味で大久保一つ飛んで土井、それから水野ですね、そういうふうなところでそのいわゆる豪方、豪方というのは農村ということです。農村の人口をちょっと見てみたいと思いますが、まあ、大久保時代の豪方農村人口は5万575人、よくまあ5人まで調べるなということですが、これは何て言いますか、人別改めというのを春先にやるんですね。そしたら村ごとに村人を集めて全部勘定するんです。それを総合計するもんだから蓮まで出てくるわけですね。その前後で亡くなった人、生まれた人があったら、それを10月にそれのあれを、まあお金で言ったら生産でしょうが、
そこで調整するんですね。だから割に正確なんです。で、大久保時代は5万ちょっと、ただその男子と女子の人口をここでもちょっと注目したいと思いますが、2万8864人が男子で2万1711人が女子だから、男女の差は7153人あるわけですね。5万ちょっとの人口で男女差が男から女に引いたのが7153というのはかなり多いですね。それをいわゆる男女比といいますか、男を100で表した場合には女の比は75になるんですね。100対75。全国的な平均は一番下に書いておりますが、だいたい86ぐらいなんですね、女子がですね。だからかなり女子が低いということになります。じゃあ唐津藩は女子が生まれる率が低かったのか、そういうことはないと思いますので、一応考えられるのは、生まれてきた時に赤ん坊が女の子であれば間引くという、そういうあれがいわゆるお産婆さんとの間で暗黙の了解を取っていたと考えてもよかかと思いますが、どういう時代を見ますと5万9000と少し伸びていますが、5万9639人で、男子女子に見ますと3万3900人ちょっとで、女子が2万5660人、これも引いてみますと8319人という大きな差ですね。で、これの比は100対76、100対70男女比が、まあ、こういうことです。それから水野の時代になりますと、まあ、明和9年という1772年の豪方の人口ですが、1771年、明和8年が例の虹の松原一揆が起こった年ですね。だからその翌年に豪方の人口調べをしているんですが、これが5万7234人で、男女比が男が3万2896人、女が2万4338人という差ですね。で、その比を見ますと100対74ということになります。この時がさっき言いました全国平均が女の場合86ですから、かなり女子の数が少ないということになるわけですね。まあ、唐津さんの赤子養育史を考えていく上での人口から見たときに男女比が全国的に見ても低いということ、そのことが一点挙げられるじゃなかろうかと思います。そこでそのことをいわゆる藩として気づいていたのかどうか、そういったことを文書の中から探していますと、土井時代に奥東光という優れた儒学者が来ております。土井時代の旧記調べというのに書いてありますが、奥東光が書いたんだとか、奥東光のこれは検索施策だということは書いてありませんが、おそらく間違いないと思います。というのは、彼は儒学者であったけれども、非常に農村を回っております。そして時の土井の殿様に、自分は儒学者として生きるよりも、いわゆる軍奉行って小売奉行って言いますが、今で言ったら農村を治める、農村を支配する最高の長官ということになりますね、にしてくれということで、いわゆる農村支配の親分になるわけです。奥東光ですね、この人がそういう人物だし儒学者であるということから、やはりいち早く、いわゆる、まあ、ここちょっと書いてあるのでいきますと、郷中村ということですね、こう生死だから生きた子ということですよね、まあ、生まれてくる子と生きている子よりも生まれてきた子というふうに、理解した方がいいと思いますが、生死殺しそろよし、どうも村では生まれてくる子を殺しよる子だと、不届き千番だと、これから先もし飼いたい、お腹に子を宿した女の子が女が村にいたら、それは改めてというのは調査をして、5ヶ月になったら必ず手代衆に断り、手代衆というのは代官の下の役にも手代って言いますが、断りというのは今で言う断りますじゃなくて、断りというのはそこに届けるということで意味があります。
まあ、届けてということですね。そして庄屋や苗頭や五人組も立ち会ってというようなことを書いてるわけですね。そしていよいよ、まあ、ここのところはちょっと真っ赤で書きませんですけども、いよいよ生まれた子を殺すているということを、いわゆる間引きをしたという事実が分かれば必ず届けるようにというようなことを書いた文書が土井時代にちょっと出ております。水野の時代の文書もございますが、ここではもう全国的に間引きが行われているという事実があちこちで発覚して、明和4年という年に幕府が堕胎間引き禁止令というのを出すんです。この通りの言葉じゃありませんけれども、内容でいきますとこれですね。幕府が堕胎間引き禁止令というのです。幕府が出したということは全国的にはびこったということでしょうね。で、唐津藩も水野氏はこれを受けて、そして間引き禁止を非常に厳しく伝達している。そしてこの時赤子養育米を支給しているんですね。赤子養育米はすなわちどうしても育て言えなかったら少しばかり米を藩の蔵から出してやろうということですね。そういったことをやったというようなことを書いておるようです。で、これは後でまたちょっと詳しく見ますが、赤子養育教諭の上場、こういったのを代官が書いて村々で読んで聞かせる、その時の最初の冒頭の言葉ですが、後でも出てきますが、ちょっとここで見てみますと、まあ、百姓どもが大勢子供これあり将来は百姓たちが子供子だくさんだった時には、次に生まれてる子、次に生まれていく出生の子ですね、直ちに三女にて、産んだ部屋、昔は三女って言った、自分のうちで産みよったからですね、三女にて殺し候者もあると聞くと、非常に不届きだと、婦人の至りに候って、まあ、そういうことは明和4年、ここ明和の年中というのはこの明和4年のことでしょうね。明和年中に幕府抗議ってありますので、幕府のことでしょうか、抗議もそういうことはしてはいかんというお触れも出しているのに、今もってそういうことをやっているということは非常にけしからんことだというようなことを書いて、おるようですが、まあ土井時代も水野の時代にもやはり全国的にも、それから幕府としてもそれぞれの藩としても間引きについてのいろんな禁止条項を作っているということは言えるようです。まあ、そういったことを、これは赤でしておりましたですね。はい、じゃあ、水野の後唐津にやってきたのは小笠原ということになりますが、唐津藩のいわゆる、赤子養育司法というのは、この小笠原氏時代に、きちっとした、まあ、整備されたものができたと、まあ、そういうふうに考えていいと思います。その年が天保4年というと1833年ですね。で、小笠原氏はご存知のように棚倉からやってまいります。現在の福島県の北部、ここはもういわゆる山瀬といいますかの風で、ね、非常に厳しい冷害が襲うところで、まあ、言葉は悪いですが表現はあまり良くないと思いますが、間引き常習地帯というところですね。そういうところでおった小笠原氏ですから、小笠原氏はかなり早くから赤子養育については関心も持ち、そういう制度を作っていたと考えられます。だからその時の実績を踏まえて、唐津にも赤子方役所というのを作ったようです。まあ、役所を省いて赤子方とよく言いますが、赤子方役所を置いたようですが、まあ、係役って言いますか、その係役に王城屋を6人と庄屋を30人置いたんです。で、こういうようにして、藩の代官などの藩の役人たちだけじゃなくて、王城屋や庄屋たちも赤子方の役所の役人として捉えて、そして、村挙げて、間引きをなくしていこうっていう、そういう体制を取ったようです。で、小笠原氏が行った大きな特徴は、
東北地方の例に習ったわけですから、それに、まあ、似ておるわけですけれども、一つは赤子養育取締司法書というのを作ったということです。これは後で少し詳しく紹介しますけれども、ここまでするとだろうかというくらいに非常に厳しいものです。取締りですね、赤子養育取締司法書を作るということですね。それからもう一つは赤子養育の歌を作り、間引きの罪悪感を強調して赤子方役人や村役人を通して間引きの防止を訴える。この赤子養育の歌というのが後で皆さんにはもう解読したのをお渡ししておりますが、非常に声を出して読んでいくとですね、これはもう育てないかなっていう気持ちになるくらい、なかなかうまくできているって言ったらちょっと語弊がありますが、なかなかのものですね。おそらくこれは代官などの武士が作ったものじゃなくて、庄屋さんたちがですね力を合わせて作ったんじゃなかろうかと思いますが、これは全国的にだいぶ探してもそういったものは他の藩では作っておりませんので、唐津さんの一つの大きな特徴じゃなかろうかと、こういうので共有していったということ、それともう一つは赤子養育米を支給したということ、この3点が小笠原時代のいわゆる赤子養育の特徴ということで、この順でちょっと考えてみます。それで、赤子養育仇という、これは庄屋さんの文書の中に最初言いましたように何点か残っておりますが、一点は現在唐津城に展示をしてあります。で、唐津城の展示はいつか四国の大学の先生がそれをご覧になって、唐津でもそういう間引きとかそういうのがあったのかというのを初めて知ったという電話を私にされたことがありますので、大学の先生でもやっぱり唐津あたりで間引き、南国で暖かくて魚はおいしいし呼ぶ子にはいかがあるしというようなことで、どっちかといったらこう食料は豊富でということで、そんなところで間引きが江戸時代あったんだろうかというようなんですね、そういう認識もやはり全国的にあるかと思いますが、これから見ていきますようにかなり厳しい状況があったようです。で、こういう赤子養育仇っていうのを見ますと、こういうような字で、ジュルジュルって書いてありますが、これはもう古文書なさっている方はこれ割に優しい字ですが、これ少しその部分だけ活字にしてますとこういうことを書いてるんですね。これは今風に解読してみましたが、天保4年の2月23日にお城に御用を仰せつけられたと、大小庄屋一同だから村々の庄屋たち全員です。そしたら天保4年の時点で村数が200近くありましたので、もう200人くらいの庄屋が全部お城に集まったということですね。そして待っておると、そこに御中臈御用人御重役方をはじめ軍代代官手代まで十数名やってきたというんだから、もう仰々しい儀式ということになったようです。そして御中臈の増田西兵衛という人からいろんなお話があったというわけですね。稲石雄二もいろいろお話をしたということを書いております。そしてお話をした末にどういうことを決めたかというと、赤子養育司法の係役を発表したようです。で、赤子養育司法の係役、いわゆる赤子養育方役所というを作って、その役所に、在中して、そこでいろんな間引き防止策をいろいろ練っていく、そういう係役ですね。で、藩側からは御中臈増田西兵衛とか御用人の松沢権左衛門とか軍代、だから代官の金子十内とか山田類蔵とか、こういう人たちが藩が分かれて、村方からは王城屋6人、この王城屋6人の名前を言いますと、差組の王城屋の岸田安蔵、それから間の浜組の宮崎幸右衛門、栗組の長谷川慶太郎、馬場組の田崎伊兵衛、それから旗川内組の宮崎正左衛門、名古屋組の麻生義蔵、そして庄屋たち30人ということですが、これで言いますと割に当時の王城屋の中でもリーダー格の人が選ばれているということになりそうです。こういう人たちに一つ頼むぞということだったわけですね。そして最初の役が、この人たちが特にこの王城屋6人でやらなくちゃいかんだったことが、次の
赤子養育取締司法書を作るということです。さっき言いました、あの取締りだから、これは罰則も含めたものですね。これを7か条にわたって作るんです。ここにちょっと載せていますのは、少し汚れているのはシミがついているわけですが、赤字で書いてあるのがあります。これは赤子養育の取締司法書を大塩屋さんたちが苦労して作って代官に出すと、今度は代官たちがそれを見て、ここのところはこんな風に改めたがいいんじゃないのっていうのを趣旨をしているわけですね。今で言ったら添削して、ここはこういう風に変えた方がいいんじゃないか、もう一度話し合ってくれんかということ、そういったことがちょこちょこっと見られます。まあ、こういったのもちょっとこうやるわけですね。で、じゃ そういうここはこういうふうに変えようというのをまた話し合ってして、最終的に7か条にまとめ上げた赤子養育取締司法というのは、司法書というのはどういうものだったかというのを、ちょっと字が小さくて、分かりにくいですが、まあ、一番中心になるところですが、ちょっと見ていきたいと思いますが、一つは7か条の第一番目は、解体出生の儀とありますが、まあ、赤ん坊をお腹に宿して、それから生まれてくるまでのことは五軒組というのは5人組と一緒なんです。これ意味がありますけれども、ちょっと今回はそのまま五軒組でいきます。5人組のことですが、まあ、五軒組がお互いに助け合って、そしてもし村の中で解体だから妊娠したという人がおれば、早速その組合より、組合というのはその5人組の中でということですね、最寄りの苗頭総代、これが村の役人さん、庄屋さんの下で働いている人たち、そこに届けなさいということですね。そしたら苗頭や総代は、その時々の有無を取り調べて、だからどういう状況なのか、その妊婦がどういう状況なのかを調べて、毎月村の庄屋さんに届けなさいということですね。考えてみたら、庄屋さんもそれから苗頭も総代も男だろうけれども、妊婦さんをよく調べられるなと思いますが、後の方にですね、お産婆さんをちゃんと何十人もあれしとるんですね。だから村に必ずお産婆さんを置くんですね。そういうことのようです。それから第2条が、産気づきそうらば、陣痛が来たらちゅうて、昼夜に限らず組合の者より、係の苗頭庄屋の総代ですね、苗頭総代のうちに届けなさいと、うちに家内が産気づいたということをまず苗頭たちに言えと。そしたら小添婆婆、これ お産婆さんのことですね、小添婆婆とか医者などを世話して、この苗頭たちがお産婆さんや医者を世話して、そして苗頭や総代もすぐその家に入り込んで出生を見届けろと、生まれてくるのを見届けろと、そして生まれてきたらおぎゃっと聞いたらすぐ村の庄屋に届けなさいということですね。非常に徹底した仕組みを作っておるようです。そして第三条が、解体いたしそうらば、妊娠している時に誤ってつまずいて転んだというようなことがあった場合、その場合は、お腹に触りそうろうてもそのまま召し置き、お腹が痛なってもそのまましてそのままにしておいて、流産あるいは難産したい、なんて言いますか、赤ん坊が死んだまま生まれてくる、そういったことになるようになるから、必ずつまずいて転んだような時は早速係の苗頭総代へ申し出て、その村の庄屋にまず届け、そしてお産婆さんとか医者にかけて、お腹にいる赤ちゃんがちゃんと死活安福地 のお腹をさすって、ちゃんと生きるようにということですね。死活安福いたさせ、そしてその容体を逐一届けなさいというようなこと、そういったことを、言うとるわけですね。だから誤ってつまずいて転びた時には特に注意しなさいと、非常にビニールサイニール今作っておるようです。それから第4条は、年子と申し、前年出生の子これある上、今年もまた出生した場合は、おそらく父届きかねっていうことですね。父が
前と一応上にも飲ませねえかん、生まれたのにも飲ませねえかんということで届きかねて、前年出生の子が何ですかこれ、干渉って書いてますね、しけるっていうですね、赤ん坊がですね、あのことですね、そういうのにもしけてしまうようなこともある。だからそういった時にはちゃんと村役人と塩屋さんたちに届けて、そしてその養育方についてはいろいろ相談をしなさいということですね。そういう非常に制度を作っているんです。そして5条目ですかね、流産をする、または亡くなったまま、もう死んだまま生まれてくる、または産後その赤ん坊が亡くなってしまった、そういった場合は取り片付けないで、もう亡くなった悲しみのうちですぐ取り片付けてお葬式してしまう、そうじゃしないで取り片付けずそのままにしておきなさい。そして名刀や総代を立ち合わせて、そして庄屋さんのところにまず届けなさいと。そしたらその庄屋、名刀、総代、御見組の役人たちが改めて、不審の説もこれなくそうらば、やっぱり死体で生まれた、産後生まれてから亡くなった、でそれはしかし不審なことじゃなくてごく自然にそうなったということであれば取り片付けて、まあ、お葬式もちゃんとしていいということを書いておるわけですね。ただし万一不審の疑もこれありそうらば、あこれはちょっとおかしか、生まれてきてあがん元気を泣きよったのに急に、亡くなるはずないというようなちょっとした不審のことがあったら、必ず係長や組元往生に申し出なさいということですね。そして申し出たら、すべて死体とも相見え申しがたくそうらわば、ひょっとしたらそのまま亡くなったんじゃなくて不自然なところがあると、そういうふうに気づいたならばということでしょうね。そうしたならばは、もし不審の儀心づけながら当館の改めいたしおき候ってもうごちゃごちゃ書いてありますが、もし怪しかね、ひょっとしたらこれ間引きのような形じゃなかったろうかねというようなことを感じながらも、そういったことを知らんぷりしとったらということですね。そういうふうに知らんぷりしとったら、知らんぷりしとって後で他より愛あらわるということは、他からそういうことが知れたら、莫大と表現してますが非常に厳しい落ち度たるべく、落ち度というのは今でいう落ち度という意味は大体同じですが、罰を与えるという意味が含まれるわけです。落ち度たるべきということですね。まあ、ここはちょっとごちゃごちゃ書いてありましたけれども、もう一番肝心なところですよね。ここで生まれてくる赤ん坊が亡くなっている場合にはきちんと調べろ、ひょっとしたら間引きとかいろんなこと、または堕胎をするようなそういう状況があったかもわからんから、ピシッと調べろということでしょうね。で、つけたりってこう言いますが、つけたりっていうのは補足ということですよ。補足ではこれは改め方を書いてるんですが、赤ん坊を改めるときには小添え場、産婆さんがもちろん改めるわけですね。その時はまず死体を、亡くなった赤ん坊をきれいに洗おうってから、頭、喉、陰甲地の喉ですかね、の周り、それから胸や腹、それから前陰というから、おちんちんのことですね、それから肛門、それから血の寄っているところ、それから傷の有無、そういうのを逐一入念に改めなさいということですね。もう隅から、頭からつま先まできちっと改めて、もし法に背き取り片付け候上にて届け入れ候らば、もし法に背きっていうのは必ずそういうことがあれば届けなさいと言っていたのを取り調べもしないで、調べないで取り片付けてしまったら、死体に相違これなくとも申し訳相立たず候につき死骸を掘り出させて、だからお葬式済まっているけれども、まず地中からもう一遍出してきて、そして詳しく改めなさいと、そこまで書いてあるわけですね。だから非常に徹底したやり方、そういったことをさせておるようです。それから最後の2つは、例えば
これ最後の一つですかね、解体の身切り、お腹に赤ん坊ができた時に密かに小添え場を頼み、あるいは薬を用いわざとおろし候、そういうことがままこれあるよし、どうも赤ん坊がお腹に入った時に小添え場に頼んで薬を用いて堕胎をするということですね。それは一番いかんことだ、婦人の至りに候、こういうことは絶対してはいかんぞということをやって、そして最後に今度は小添え場さんに、これまで婦人の計らいいたし候者もまま相聞き候、そういうことを薬を飲ませて堕胎させるというようなことをしたこともよく今まで聞いてきた。それはお産婆さんの方が頼まれてしたということではあろうけれども、そういったことは二度と今後しないようにしっかり産婆さんの道を歩かないかんぞというようなことを言って、最後に小添え場より潔版の一冊差し出させ候ことということですね。だから私はお産婆としてそういうことは絶対いたしませんという潔版を出させる、そういうことをやってるわけですね。この七か条がいわゆる赤子養育司法の取締書ということですね。でこういったことを取り締まるということだから、当然違反が出てきた場合にはその違反をした人に対する罰則、これもやっぱり合わせて作ったようです。で、罰則を調べてみますと、大体この3つですね。村府と言いましょうか、村府、ここではもう村府と呼んでおきます。村の仕事を一緒にすることが村府なんです。ただし罰として与える場合もあるわけですね。草をむしるとか川ざらいをするとか屋根の修理をするとか、そういうことを含めてですね、村で行う労働、それを10日間与えるとか、それから村府を20日間与えるとか、それから流罪、死刑というのはないようです。流罪は島に流すということですね。この3つが違反者に対する罰則規定で、どんな場合に10日なのか、どんな場合に流罪なのかもきちっと書いておるようですが、いくつか例を挙げますと、例えば10日の村の仕事をさせるといった場合は、解体とか出生の届けのどっちかを提出しなかった場合、出し忘れた場合ですね。それからさっき言いました妊婦がつまずき転んだ時の届け忘れ、これも10日ということですね。それから20日の場合は解体届けと出生の届け両方とも忘れた、提出しなかった場合が20日、これは誰が罰を受けるかというと、お母さんじゃなくて夫が受けるんです。夫がその罰を受けるということになるわけです。それから流罪の場合は堕胎とか間引きを実際に行った場合ということですね。で実際にそういうことがあったのか文書を探してみますと、例えばこれちょっと言いますと、佐志村の亀右衛門って書いてありますが、佐志村の亀右衛門に村府10日、その理由は解体届を出さなかったということで10日をの罰を与えましたということを庄屋の岸田康造が赤子方役所に届けているという資料ですね。だから実際そういうことをやったわけですね。でこれで分かるのは、そういういわゆる赤子養育司法での罰則は庄屋が与えたということですね。当時江戸時代のいろんな村で悪いことをしたといろんな時には何て言いますか、殺人とか、放火とか、人に怪我をさせるとか、それから窃盗ですね、これ以外は全部村で往生屋さんが庄屋さんが裁く、そういう資材に値するそういったものは奉行所でやるというそういう決まりを作っていたようです。で赤子方関係のほとんどが庄屋さんでやっとるわけ、これも庄屋さんがやってますが、これちょっともう、こんなこと書いて、これも佐志村の康介ってありますね。で岸田康造さんが代官役所に届けているということですが、ここにちょろちょろ書いてあるの、ここに解体7月と書いていますので、ちょっと見ますと、これを写すとこうなります。右の者の女房妊娠してから7月が臨月にござそろうところ、
7月が臨月だということですね。ところが田植えに参り転んだと。ところは大したことなかったというわけですね。愛触り候用にも覚えます。大したことなかったからそのまましとったと。ところが11日に朝男の子を死体で出生したと。そういうふうに届け出たと。届け出てきた。ここは届け出て死体を産みましたということで届け出たけれども、田植えに行って転んだ時に届け取らんわけですね。だから転んだ時などは届けると言っとったのを届けなかったから損父等価を申し付けましたという岸田康造から代官役所への書状ということになるわけですね。こういったことはだから割に多かったということになります。ただちなみに指村と岸田康造という庄屋さんが盛ん出てくるのはそこの文字を使っているからで、他の村の文字を使ったらその村の庄屋さんが出てくるということになるわけです。で、これも同じようですが、まあ、大体同じようですが、解体届と出産の届を両方出さなかったら20日でしたね。やっぱり損父20日を申し付けたということ、そういったことをまあ書いておるようです。では次にこれ見てみますと、ちょっとこれ崩れていますが、ちょっとこの罪状のことっていうのを読んでここに書くつもりがこっちに移ってしまってますが、これ、エザルギ村と読みます。エザルギ村の城志郎さんの家内奥さんが7月から妊娠しとったと。ところが非常にかねて難重、非常に苦しい家で、去年の4月にも実は赤ん坊が生まれとった。そして出産間もなかってまた生まれるようになったので、夫の城志郎さんにも隠して去る9月2日の夜に悪食を持って堕胎をした。それはもう不埒至極だと。だからあなたの島に流罪を申し付けます、もっとも島の掟をよく守らせるようにお願いします。そういうようなことが書いてあるんです。悪食を持って堕胎した。だから非常に不埒千万だから、あなたの島に、あなたの島というのはどの島かとここのところに書いてあるんです。ちょっとごめんなさい、今のはあれですか、これですね。そしたら柏島の庄屋へって書いてあるんです。だからこの場合いわゆる堕胎をしたわけですね。この場合の罰として柏島の庄屋さんのに預けたということになるわけですね。そういったことが見えます。まあ、そういうふうに考えておかろうかと思います。まあ、今言ったことがそこに書いておるようですが、まあ、こういうようにして、いろんな何て言いますか、起きてって言いますかを作って、それに違反した場合には罰則を与えていくというのは、そういう仕組みを作っていったようです。じゃあちなみに当時の資料の中に探しますと、妊婦に食べさせてはいけない食類21品、この通り書いてありません。この3行にそれが書いてあるんです。今からここに書くものは非常に妊娠している人には食べさせないでくれというようなことをこう書いてるんですね。どういう意味かよく分かりませんが、結構栄養のあるのがあるようですよね。ちょっとこれで見ますと、そら豆、唐辛子、春夏大根、松茸と読めるんです。そら豆は分かります、唐辛子も分かりますが、春夏大根もいかんのですかね。これはこういうの専門の方いらっしゃいませんか。これ食べ、それから松茸、なんか栄養がありすぎるような感じもしますが、こういったのは妊婦には食べさせていけないんだということですね。それからここに書いてあるのはもうわざわざ金付けをしてありますね。ほうれん草良さそうですよね。りんご、梅、あんず、桃、栗、くるみ、ぎんなん、わらび、からし、つくね芋、イカ、エビ、タコ、カツオですね。それからシラウオ、クロダイ、なんかうまごもんばっかりのことですが、こういったのは食べさせちゃいかん、妊婦に食べさせ、こういったのがわざわざ
お触れのような形でですね、塩屋さんのところにあるというのは、なんか、うん、まあなんとなく当たるところもあったんでしょうね。まあ、そういったこと書いてるのもあります。はい、ざっとあの教育、赤子養育司法の中での一番 の、 あの中心だった赤子養育取締り司法というのをちょっと少し時間を気にしながら少し早口でお話しましたが、あと2点ありますのでちょっと急ぎます。もう一つは、うん、やっぱり教育重視って言います。 教諭あの教え諭す、うん、間引きっていうのがいかに、うん、悪いことであるかっていうのをコンコンと言うて聞かせる、そういうことで間引きをなくそうというそういう手立てをしたということですね。そういう意味では東北地方ではテキストを作っているんです。まあ、教科用の冊子、モズのさえずりとか赤子やしない草とか子孫繁栄手引き草とか、こういったのをやはりもう和本ですね、こういったのを作って、そして読ませる、または読んで聞かせる、こういうことをやってるんですね。それは当然道義的な理由が含まれているし、それから農業官農の立場から生産人口が減少するということが一番問題だから、それが人口が減らないようにそういうことをさせるだということでしょうね。赤子養育の必要性というのは、まあこの2点を考えてよかろうかと思います。で、唐津藩のテキストはこれなんです。天保4年に赤子養育教諭の上場というのを作っているんです。作ったのは後で出てきますが、金子十内っていう大官と、ここにあります山田類蔵っていう大官がどうも考えたようですが、これを作って、そしてここの産業に書いておりますように人別改め、これを3月頃やるんですね。村に庄屋さん宅に村人を集めて、そしてそこで、人口調べやるんです。その時に呼んで聞かせるっていうんです。これをここに大官の山田類蔵様より狛江、狛江というのは百姓さんたちを言うんです。百姓たちを15歳より60歳までのものを全部集めて、それから小添婆さん、三婆さんも呼び立てて、そしてこれをお読み渡しの上と読み渡して、そして一冊だけその庄屋さんに与えたって書いてるんですね。だからあとは一回を読んで聞かせるけれども、今度はたびたび機会があるごとに庄屋さんが読んで聞かせろよということです。これはかなり分厚なものですから、これを読んで聞かせるためにはかなり読む方も辛抱がいったし、読まされる方も結構きつかったと思いますね。そこで、どうしたかというと、これはきちんと言うて聞かせて相手が納得しなくてはいけないから、納得させるためには時々休憩も取ってお茶なども飲ませてゆっくりした気分で読んでやれって書いてるんです。わざわざそういうことまで、書いて、指導のやり方といいますか、そういったことまで諭しとるようですが、いろんなことを書いてありますが、これは先末に省略します。そして、最初の方で言いましたように、実は唐津さんの庄屋さんのところに赤子養育の歌というのが残っているんです。赤子養育の歌、これがありますが、今からちょっと見ていきますが、おそらく間引きの罪悪を強調して村役人を通して間引き防止を訴えるために作られたものだと思います。で、どういう言葉で書いてあるかというと、皆さんの手元にはそれも活字にしたものを与えて、お渡ししておりますが、こういうようなものです。で、パッと見て我に読みやすいと言いますか、ものでやったようですね。赤子養育の歌で、こういうように、それ人はよろずの者の長なるぞ、長といいしは何ゆえぞ、慈悲や情けが根となりて、礼儀廉恥も知るゆえぞ、親に孝行子に慈愛、君に忠義を十分に、夫婦は順に別ありて、神なる人を大切に、長を敬い幼少の人を導きいたわりて、ご七長ですかね。これを節をつけて、こう五遍路さんの五遍路の歌のようにして歌ったんでしょうね。
これは割に心に染みたかも分かりません。友の交わり、誠あれ九段の五つ人の道、人と生まれてこの教え、なければそれを癒しみて、鳥や獣に、類するぞ。鳩に三種の霊もあり、カラスでさえも半歩とて、紅葉ありし者と聞く、人はなおさら良き道を知りて礼儀もあるべきに、いつの頃より始まりし、子供三人五人とも重なるほどに産む時は、膝に敷きたり嫌の、嫌の王というのはおそらくへその王だって思いますが、嫌の王を口にかぶせて息を止め、産むの声をも聞かぬこそ、人のするべき技なるか、慈悲と情けで人は立つ、鳥や獣も子は愛す、人の本心失うて、獣に劣る仕業ぞや、こういったのがずっと続いていくわけですね。だからこれは節をつけてもつけなくてもずっと読んでいくうちに、本当ねというような気持ちになるでしょうね。これは唐津庵の、おそらく塩屋さんあたりが工夫して作ったものではなかろうかと思います。こういったのをやったわけですね。こういうふうにして共有をして教え誘していくということになるわけです。それで、大きな3つ目がやはり間引きをするということは育てることができないからということですね。だからそこに視点を分けて、育てることができなければ藩からお米をやろうと、いわゆる社会福祉的な要素ですね。赤子養育米を支給する。唐津さんの場合お金は与えてないように支給してないようです。養育米というお米を与えているようですが、それは段取りがあるようです。でその段取りはここにざっと書いておりますが、まずそれぞれの組っていうのは、これ差し組っていう組織があるんです。その差し組の中にその臨辺の村々10カ村ぐらいが入るんです。だから村々を一つに束ねて組っていうわけですね。そういう組が唐津さんに20組あったんです。その20組の中にそれぞれの村が入っているわけですね。でその組の庄屋、王城屋というわけです。で王城屋が自分の村々、全体の村々を見渡して、そしてこの人は、厳しいな、育てること難しいなという人には赤子養育願い書というのを作ってやるんです。でこれを係役に届ける、こういうことをやっていくわけですね。それでどういうものかというと、こんなので、これもこれは石田村とありますので、現在玄海町ですかね、玄海町の庄屋さん、ここに峰定次郎ってありますね。この人は石田村の王城屋ですが、この人が書いて、そして赤子方役所に出すわけですね。これはいかにこの一家が貧しい生活をしているのか、そして、子供がどれだけおる、そして、この子生まれてきた子を育てるためにやっぱりぜひ、養育米が欲しいんだということを切々と訴えて、相手を動かさないかんわけですね。っていうのは、こういうふうにして赤子養育米やるから届けを願書を出せって言ったら、1年目は300から400ぐらい出るんです。ところがそれだけにお米を最初3秒ずつやるんです。3秒ずつやったら、300から400出たら何千秒っているわけですね。それだけのものを蓄えてないんです。だから必ずその中からやり取りせないかんわけですね。で誰を取るかって言ったら、やっぱりそこに書いてあるのは、この人がかわいそうだ、一番だっていう人にやるから、ここはもう王女屋さんの筆の力にかかるわけですね。だからかなりきちっと悲惨さを訴えるんです。これは見るかし村の、これも差し組の王女屋、見るかし村は差し組の中に入っていたんです。でこれでどういう状況かというのを訴えるってあると、右のもの、ごくごくの何十だ、家屋敷田畑山山林ともに持ち合わせていない。だから村にいても家業を相立ち申さず、村でも仕事ができないと、田畑も山も持たないから、家屋敷も。だからどうしたかというと、年来生き村のお手すき所へまか行って、紙すきをしよう、生き村に紙すき所があったんです。和紙を作る、そこに行って働いておると。でかねて不眠にて、不眠っていうのは夕方より一個見え申さずだから、昔鳥目って言ったあれでしょうね、見えないと。だからもともと虚弱体質だと。その上、当時
当時というのはこの頃という意味です。あの文書に出てくる場合はですね、生き侍へ巻き取りに行った時に怪我をしてしまったと、その上マムシに食われ、この辺がもう踏んだり蹴ったりですね、マムシに食われていよいよもって良心にまかになり、神好きの行も相ならず、日々暮らし方もどうもできないと。でそういう時に6月に男子が生まれた。で前文申し上げ候通り、非常に困ったあの家族であるから、出生の子何分養育行き届き申さず、行き届き申さず難儀千万に存じ、もうこのままでは養育ができない、もう難儀千万であると。だからご時節柄非常に恐れ入り、奉り候へども何とぞご人形のご沙汰なし、下しおかれ候は長寿ありがたき幸せ。これはおそらく通ったでしょうね。こういうのをですね、どんどんと上げるんですね。だから6人の赤子型の役所のもう同じ大女屋さんだから困るんですね。これだけだ。だからだんだんどうしたかっていうと、村から組から出すのは5人限定でやるんです。5人、5人出ても20組ありますから100人ですね。そこから選ぶっていう、そういうようなことをして非常に苦心していくんです。だから最終的にはその養育米が余計あったらいいわけですね。藩の蔵を開けてどんどん出してあげたらいいけれども、それはそうしてないんです。どうしたかというと、養育米の捻出の手立てを作ってるんです。でその一つはやっぱり献金や献米を進める。これがもう藩がお金が困った時の常套手段ですね。たくさん持ってる人もおるだろう、献金してくれんかって。米もたくさんあるところもあるところにあるだろうから出してくれて、献金献米の勧めですね。それから不要のお林、山林で、あんまり必要でない木を切って売るとかですね、呼子の灯台の灯色の余剰米を赤子方に供出するとか、それから阿波のとか筑後の藍ですね、あの染め物のその商人を唐津で商売していいという特許を与えて、それでその面接のそういう特許ですよね、与えて寸資金を取るとか、それから功を仕立てる、和元金という功を仕立てるとか、そういうことをしてまずお金を作って、それで米をに変えてということをやるんです。まあそういうことをやっていたんですね。でやっぱりお代官様がおっしゃることだからということで、やっぱりお金や米が集まるんです。例えばこれは、柏島の龍作というとですね、この人は金十両を寄付したというんですね。金十両を1年で寄付したら、大変ですけれども、ここに10カ年って書いてあります。10カ年でだから1年に1両ずつですね、10年の間に10両龍作さんは献金してるんですね。それからこのお店さんという人、港天文の山崎小作さんの御家って書いてありますが、このお店さんは米を10俵、これは5年間で10俵だから1年に2俵ですね、1年に2俵ずつ寄付していくというわけです。こういうふうにして献金献米をやるわけですね。そしたら藩側としても、はいありがとうっていうわけにはいかんわけです。これには必ずご褒美をやるんですね。その献金者へのご褒美で龍作さんは何をいただいたかというと、この辺にちょこちょこと書いてありますが、もうちょっとこっちで解読したのでいきますと、まず龍作さんは非常に感謝すると、10両も10年間に献金してもらって非常にありがとうって言って、それでご褒美はお目通りを許されるということです。殿様に会えるということです。お目通りを仰せつけられ、そしてお酒お魚下し置かれる。だから殿様に会えた上にお酒とお魚いただいたということだから、これは俺は殿さんから酒魚もろたぞって、これはいいわけですね。それとお得意の格を与える、お得意という称号を与えるわけですね。これはもうご存知の方多いと思いますが、殿様にお目見えできる身分の一番最下位の格って言いますかね、これがお得意っていうんです。ちょっと後でちょっと見てみましょうかね。それから今度はお店さんっていう、この米を、この方は米10俵でしたかね、
この方女の方のようですが、この方へのご褒美はお国さんのお茶碗、お国さんのお茶碗というのはもう唐津焼きということですね。でお国さんと言った場合にはもう献上唐津ということになりますね。献上唐津をやってだからいろんなところにこれ殿様からもらったお茶碗というのは今も残っている、で大事に家宝にしていらっしゃるところもありますが、こういった時にいただいたのと思います。それから銀三両下し置かれるとか、それからお目通りを仰せつける、目通り苦しゅうないということですね。当時は殿様に会えるというのはだからそういう意味では村々では威張っておられたわけですね。でそういったことで率先して献米をするというようなこと、そういう、ことをやったようです。でそれでもまだまだお米足りんぞということで、庄屋たちに赤子方の役の庄屋たちにいろいろ考えさせて、結局こういう一覧表といいますか、赤子方献金お追釈段取りというのを作らせるんです。これはどういうことかというと、ここに書いてるのを写しますと、30両も献金した人には対等を許すようにしますというわけですね。だから、農村で対等を許されると、庄屋でもない一般の人が対等を許されるというのはもう結構な威張っとってよかったわけですね。15両では名字を与えるというわけですね。名字を与える。それから10両も寄付した人はお得意、それから3両の人は座半。このお得意と座半というのは目に見えるものじゃなくて格と言いますかね、称号なんです。対等と名字はもうお分かりですね。でちょっと説明すると、お得意というのは庄屋さんとかそういう人たちには与えないわけですね。一般のお金持ちの人がお得意という称号をいただくと、年に1回例えばお城の門が開いてそこ入って お殿様に会える、その時に一緒に行ける、これがお得意です。座藩というのも称号ですが、座藩はお目見えはできない、だから門が開いてお正月行った時には門のところまでしか行かれないわけですね。中入ってお殿様に会えないし、ましてお酒もいただけない。だから座藩になった人は今度はお得意になってやっぱり一回追ってみようってそんなこともなるんでしょうね。もう非常に巧妙に作り上げたんですね。だからこういうふうに、作っていくと、格式所有者が村にいっぱい出てくるわけです。もうそうしたら王城屋さんっていうのはおるけれども、王城屋席っていうのがあるんです。王城屋席っていうのはいつも王城屋さんの隣に座られるっていうことです。それから王城屋格っていうのはその次なんです。それから王城屋並席格並っていうのがあるんですね。まあ、お寿司のなんとかとよく似てます席格並さん。それから名字対等庄屋席、まあ、これも庄屋席庄屋格ですね。それからお得意座藩、こういったのがやっぱり、それでこういうのを結局乱発するわけですね。だから幕末になるともう村でお前もか多いもぞっていうのがいっぱい出てくるんです。でそれを結局誰が嫌がるようになったかというと、王城屋や庄屋たちがもう嫌がるようになるわけですね。自分たちが村では王城屋ぞ庄屋ぞってある意味ではこうしとったわけですね。ところが俺はお得意ぞ庄屋格ぞ庄屋席ぞ、俺は王城屋席ぞ、もうお前のすぐそばたいってかなるわけでしょう。だから庄屋や王城屋たちがもう藩に代官にお願いする、願書があるんです。それにはあんまりそがんとばかり作ってもろとったら私たちの示しがつかんって言うんです。そういったことを書いて出して、まあ、そこまで行ったようです。名古屋村ですね、現在の鎮西町の名古屋ですが、名古屋組の名古屋、今名古屋村ですね、今名古屋村ではこれを全部一斉に調べたら42人の格式所有者がいた、そういう記録が残っているんですね。まあ、そういうようにしてただ集まったお金はそういう赤子方に行ったというようなことになるわけです。でもう一つお金集めで工夫したのに和現金行というのがあります。これも皆さんが庄屋文書いろいろたくさん見られると必ず出てくるので、これは公はもうご存知のようにお金を集めて誰かが引き去るあれですね。王城屋が主催するというのは決まりなんです。そしてこの集まったお金、和現金行で集まったお金を和現金って呼んで月一部の利息で貸し出すというわけですね。その原則でその村に貸し出す、月一部で貸し出すから
結構集まるわけですね。集まったその利息を、1年間で集まった利息を赤子型役所に差し出す。これでお米を買うということです。こういうことをやってるんです。そういった時の、例えば和言金取り立て並びに貸付調べ帳というのが各村にあるんです。これはもうどこの村にもたくさんありますので、簡単に手に入るものですが、和言金取り立て、購入を、そしてそれを貸し付ける。で、貸し付けた結果月一部の利息を取る。それを出すということですね。そういったのがございます。で、まあ、これはその時の貸し付け、これが貸し付けられたものということで、もうここはこういうのがありますよということだけで紹介して進みますが、これがいわゆる領収書といいますかね。これを見ますと、ここに赤子型役所って書いてありますね。で、石田村の庄屋に差し出した。あなたのところから17文目一部だけ確かに、和言金の利分として受け取りましたよっていう、これも各地にあるものですね。こういうふうにして和言金行って言って、これで、やったということですね。まあこういうような苦心惨憺をしながらお金を集めて、そして赤子養育米を備蓄して、そして貸し与えていくというようなこと、まあ、こういったことをやっていったようです。はい、それは最後こういうふうにして続けてきた赤子養育司法の成果がどうであったかということ、これも岸田家に文書に残っています。天保4年から嘉永3年まで勘定しますと18年間あります。そしたら天保4年に赤子養育司法を始めてから18年後にどれくらいの人口増減があったのか、それを一度調べて、確かにこれだけの人口が増えて間引きが少なくなったぞということを示してやらないと、やっぱりせっかくやった甲斐がないし勢いも上がってこないから、一応一斉調べようということでやったのがこの資料なんです。これでいくと、まあ、これもいくつか書いてありますが、こんなことを書いてあります。差し組に書いてあって、天保4年の人高というのは人口のこと、4501人で、4501人のうちに男が2367人、女が2134人ですか、こういうのって。ところが嘉永3年には4767人で、差し引いて266人、差し組では18年間のうちに266人の人口増があったと。その男は110人増えたと、女は156人増えたと。女の方が余計増えてますね。っていうことは、逆を言えばそれまでに女の赤ん坊の間引きがあったということを考えなくちゃいかんかと思いますが、こういったのを各村200村ぐらいありますが、各村出させて、そして集計を取っているんです。で、集計の結果が、これはもうこちらで集計をしたわけですが、合型の天保4年に男女、そして合計、嘉永3年の男女合計で、その増減は表しますと、こういう仕様になるわけですが、お手元にお配りしていますレジュメには書いておると思いますので、また後でご覧いただければと思います。で、これで簡単に見ますと、男は18年間に744人増えたということですね。それに対して女性が1611人増えたということですね。女性の方がぐんと増えとる、2倍以上増えとるということ、これはやはり効果があったと、少しあったと見なくちゃいけないですよね。2355人のうちこうだということでした。で、いわゆる男女比を見ますと、天保4年始めた年、赤子養育司法を、赤子方を作ってやりだした時の男女比が100対88だったのが、18年後の嘉永3年には100対91、そして明治3年というのは明治4年が廃藩置県が行われますので、その年で、いわゆる、終わるわけですね。新しい、まあ、廃藩置県で新しい制度の時代になるわけですから、ここで終わるわけです。その時は100と90、100と96ってもうほぼ男女比一緒ですね。これくらいになった。そういう意味で岸田、最後にですが、岸田康造差し組の往生や、この方はやはりリーダーだったんでしょうね、6人のうちの。この人が最後にこういうふうな言葉で結んでいるんです。これは右の通り、
天保4年の春、赤子養育方改めて仰せ出され、当嘉永3年の犬の春年、お改めまで書き取りの通り人数は増えておると。人数が増えておるということは御神経愛現れということですね。御神経が現れてありがたき次第にござそうと、非常にありがたいことだと。天保4年から始めた赤子養育司法というのは、やはり少しずつは効果が上がった、これは非常にありがたいことだと、まあ、そういうふうに結んでおるようですが、まあ、これ以後唐津もそうですが、全国的にはもう明治になってからうなぎ登りに人口は増加して、もうかえって多すぎるような状況になっていくという状況になるわけですけども、それはまた経済的にも国力を、人口増ということは国力を表す一つのバロメーターだったという時期がありますので、非常にまあ喜ばしいことではなかったかと思います。まあ半までに予定していましたが、ちょっと10分ばっかりオーバーしましたが、一応これで、今日のお話は終わりたいと思います。何かご質問あたりありましたらお受けして、しばらく進めてみたいと思います。はい、どうもありがとうございました。はい、山田先生、どうもありがとうございました。